すごい中はいい匂いで、もうね、天国かと思いました。これはね、本当にね、伝わらないのが惜しい。もう、お茶の本当にいい香りが立ち込めてて、サウナみたいに暑いんだけど、でもね、何にも気にならない、その暑さが。まあ私はね、作業してないからそういう風に言えるんだけど。作業してたら暑いだろうけど。で、これは今度、その最初の工程に戻る感じなんですけど、蒸してるところですね。はじめ、ふかして、その後揉むので、捨てちゃって、工程的には。で、蒸しもなんか段階を踏んでるみたいな感じでしたね。